裏包丁。裏包丁っていうのは、この研いだ角度分ですね。この分、永久につけないような状態を作れます。ので、逆に固定して滑らすように。こういう感じですね。こういう感じですくことができますので、これ、どっちが得意とかやりやすいがありますので、ただどうしてもね、裏包丁でやりたくてもスタートができない。